まもなく尼崎です。お出口は右側1番乗り場の到着です。尼崎を出ますと西宮に停まります。列車を遅れましたことをお詫び申し上げます。次は西宮です。西宮を出ますと三宮に停まります。本日芦屋駅信号トラブルのため高齢者芦屋駅へは止まりません。芦屋駅へは止まりません。芦屋駅ご利用のお客様は次の西宮駅で着きました同じホームの向かい側2番乗り場から発車する電車をご利用ください。ご不明をおかけいたしますことをお詫び申し上げます。
まもなく西宮です。お出口は右側1番乗り場の到着です。西宮を出ますと三宮に停まります。本日芦屋駅信号トラブルのためこの電車芦屋駅へは停まりません。芦屋駅ご利用のお客様、着きますと同じホームの向かい側2番乗り場に参ります。普通西明石行きをご利用ください。ご不便をおかけいたしましたことをお詫び申し上げます。お出口は右側です。開くドアにご注意ください。芦屋駅へは止まりません。ご利用のお客様、向かい側普通電車西明石行きをご利用ください。この電車本日芦屋駅へは止まりません。芦屋駅ご利用のお客様、普通電車西明石行きをご利用ください。次は三宮です。三宮を出ますと神戸に停まります。本日芦屋駅信号トラブルのためこの電車芦屋駅停車いたしません。ご不便をおかけいたしましたことをお詫び申し上げます。
三宮です。お出口は右側4番乗り場の到着です。三宮を出ますと神戸に停まります。外出電車、普通電車は次また同じホームの向かい側3番乗り場から発車です。阪神線、阪急線、スポーツライナー、地下鉄線はそれぞれの乗り換えです。本日、芦屋駅信号トラブルのため、本日の電車はただいま14分遅れて三宮駅に到着いたします。電車到着をお願いしたことをお詫び申し上げます。車内にお忘れ物、ご使用なさいませんようご注意ください。